るほど。はい。OK です。あ、それ開封で大丈夫です。1.9 の2ね。はい。いや、欲しいな。すごい滑る。あ、本当ですか。こんな。めっちゃ怖いです。あ、いいや。遊んでみます。はい。アップタイマーが26ってなってたからどうしたんだろう。いや、今日怖かったな。あ、本当ですか。よかったです。僕ごときのアドバイスが役に立って。切り出せるっていうか、切りさせないんだ。違うところで滑りまくります。だから、うわーって向かってたねって。はい。それは分かりました、今日。まず、いや、本当に。どうなんだ。今までここで止めてたのを、ギュッていけますね、中速攻から。
しいよ。だからドライだったらですね。15秒消えちゃうからね。ノーマルだからドライだったら確かにノーマルで15秒いけたら動画もんですよ。本当ですか。ね、そうですよね。ノーマルで相当早い。でも050入れたらいっちゃうね。ドライ冬タイミングで。いやでも遠藤さんのアドバイスはここからグイッていって、あ、こういう曲がり方するんだって言って、あれは使えそうです。ドライで。コーナーで試したんですよ。空気入れてからこうやってやって。4かな。4で早くスピードが僕はあそこに今日しなかったなかったですでもすごいかっこ悪いこうテールスライドでしたね。いやーってあそこでもうギャーってなってそのまま行けばかっこいいじゃんってなるんだけどギャーってトロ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 あそこ一回流れっぱなしでした。今日はだって縦の一本の皮が引っ掛けになっちゃって、あれ超えると一気にビューンってきません？はい。まあでも楽しくて。逆に。そうそうそう。多分タイヤ泣いてる人たちみんなそれで味しめちゃったんだと思う。向きは簡単に変わっちゃうから。それぐらいだったらいけるっていう。だけどニコーナーは怖かったな。本当に怖かった。クリップからまっすぐ立ち上がってましたもん。怖いからアクセル踏めない。濡れてるところはとにかくぬるぬるした感じがしちゃうのでそれをすぐあります。そこでそんな落ちっていうのはすげえな。今日もすげえだね。最終コーナーのノーブレーキもいいね。これはだって立ち上がりから速度が違いますから。圧倒的にやっぱりそこが。今日は久しぶりに2回3回ぐらい8000回転回しました。8000これ8000まで回さないとパワーが出ないんですよ。だから乗りづらくてしょうがない。8200でもポンポンポンってつきますよね。ポンポンポンなの。このポンがついた時にシフトアップしようとすると8500なんですよ。角度メーター上だから壊れちゃうんじゃねえのって思って